こんにちは、カズマです。動画をご覧いただきありがとうございます。2月5日木曜日、時刻は昼の3時を回りました。で、今日話すテーマなんですが、思考の余白を確保するために僕が普段から心がけていること、こういったテーマを交えて話したいと思います。すべて僕個人の主観と見解に基づいて話す内容となりますので、そういう意見、そういう考えもあるんだなっていうぐらいの気軽な気持ちで聞いていただけると幸いです。それではよろしくお願いします。なんていうんですかね、今のこの現代社会、ものすごい過剰なまでに情報量がものすごい多いじゃないですか。情報過多っていうのかもしれないですけれど、なんだか異常なまでに広告だったり、あとは街の中を歩いてるとき、ほんと至る場所で、ポスターとか、あとはちょっとごめんなさいね。今、バイクが走ってるんで、ちょっと、マフラーの音が響くかもしれません。ちょっと、収まったな。そういう感じで、今本当に情報がものすごい増えて、視界に入るたびに、これほんまに異常だなっていうような、そんな印象を受けるんですよね。例えば、バスとか、電車の中に張り巡らされている宙吊り広告とか、壁の至るところに広告がバーっとこう貼ってあるじゃないですか。そんなにいるかと思って。そういうものが所狭しと張り巡らされていることによって、景観が損なわれる。せっかくの、この、綺麗に整っているはずの街の景色というものが、そういう古代広告とか、過剰なまでに消費を促すような、そういう宣伝、広告っていうものが多すぎるがあまり、なんだかノイズだらけだなっていうような、そんな印象を受けるんですよね。特に一番ひどいのが、アドトラックってあるじゃないですか。トラックの後ろのあたりに、すごい大きいポスターというか、モデル写真とか、そういうものを貼っていたり、あとは、なんていうんですかね、大音量で、ずーっと音声を流し続けている、ああいった感じの広告宣伝トラックとか、あれも本当に異常なわけでして、これから先、一部の地域では、そのアドトラックを含む広告に関する規制というものが強化されるっていう、そういうニュースを目にしたことがあるんで、これもおそらく時間の問題だろうなって個人的にはそんな風に思います。話を戻しますが、思考の余白を設ける上で心がけているのは、まず余計な情報は初めから見ないこと、もしくは、それを閲覧する機会をなくすこと。で、その一環として、前の動画でも話したと思うんですが、去年の5月頃に SNS をやめました。厳密には、Twitter とスレッズ、ブルースカイ、あとは、なんだっけあれ。リンクトゥインか。リンクトゥインっていう、その、ビジネス向けの SNS があるんですけれど、それを全部消しました。余計な情報及び、そういった様々なプラットフォームにつなげてしまうその要因となるアカウントも全部削除したんですよね。これによって余計なものが、一気に削ぎ落とされたような、そういう感触を覚えて、感触を覚えているというか、これどう言えばいいんですかね。無意識のうちに眺めてしまう習慣が大幅に減ったことと、あとは、自分が信頼して、利用することのできるプラットフォームを絞ること。そうすることで、自分自身のクリエイティブな活動であったり、あとは文章を書くことや、今こうして動画を撮ることに専念しやすくなった。そういったメリットがありますね。集中力が前と比べて少しずつ改善されたような、なんとなくそんな気はしますね。ツイッターに関しては、今の X か。そう。現在の X に関しては名前が変わったと同時に、あれ確かグロックという名前の AI が導入されたじゃないですか。その AI によるアルゴリズムが導入されたことによって、それまで全然興味のないツイートだったり、または過激な投稿とか、過剰な、なんていうんですかね、ものすごい
過激な感じの写真とか、そういうものを交えた投稿がすごく増えたんですよね。それがなんか、見ててちょっとメンタルをかき乱されるような、そんな気がして、そういう不愉快さを覚えたんですよ。そっから、完全にやめようっていうふうに決めましたね。本当に情報量が多すぎるっていうか、なんかそれによって、自分が本来やるべきことであったり、または本来取り組むべきことに対して、なんだか、集中力が上がらない。そういう負の連鎖が起きてしまって、これ自分のためにはならないだろうなって、後になってそう思ったんですよね。一部の SNS のアカウントを削除して、それから半年以上が経ったわけですが、結果的には良かったですね。本来知る必要のない、見る必要のない情報を無意識のうちに眺める癖が減ったことと、あとは、なんだか自分以外の人の生活模様とか、自分以外の人のやってることについて、それを眺めては無意識のうちに比べてしまい、それでなんだか自分が無価値というか、何かに対して、うまくいっていない、なんだか自分が不幸になってしまったかのような、そういう気分に陥ってしまう。いずれも、なんだか自分のメンタルに良くないっていうことと、その自己肯定感及び幸福度が次第に下がっていくような、そういう不愉快さを覚えたんですよね。これは過去の動画にも話したことはありますし、あとは YouTube 以外にノートでも文章で綴ったことはあるんですが、なんだかそういうものを目にする頻度をなくして、で、本当に自分自身が何かをやってて楽しいことだったり、または読書とか、こうして今、写真や動画を撮影することにもっと専念していきたいなって、次第にそういう思いが芽生えてきたんですよ。で、その取り組み、その一環として、で、僕は SNS のアカウントをほぼ全部削除しました。で、厳密には、インスタグラムはまだ残しています。これについては過去に出会った人たちの、その、連絡先を交換する、その旅先で出会った人たちとの連絡をする一つの手段として、あえてインスタグラムだけは残していますね。YouTube については、これ SNS に含まれるのかどうかはグレーゾーンでありますし、ここら辺はまあ、今でもちょっと議論の的になってるというか、一部の人たちの間でも、YouTube は SNS に含まれるかどうかみたいな、そういう話が過去にあったような気はするんですけれども、まあ、個人的には、こうして動画を配信し続けること、自分自身が何かを表現したいことや、今こうして何か、屋外のこういう景色を交えながら話をするっていう、この一連のやりとりを行うための手段の一つとして、今もこうして YouTube を続けています。で、長期的に見て、レバレッジも効きますし、なんというか、まあ、ずっと、まあ、これから先、どれくらい長く続けるかわかんないですけれど、まあ自分の気が済むところまで、それも自分自身が人生最後を迎えるその瞬間までこうして動画を撮り続けるっていう、この一連のプロセス、このやりとりは、できる限り長く続けていきたいんですよね。これも、さっき言ったように長期的に続けることで、それが次第に収益化にもつながって、マネタイズにもなりますし、で、人によっては、まあ、自分自身の活動を通じて、新たなビジネスにつなげたりとか、何らかの人とのつながりに発展したりとか、まあそういったメリットもありますので、結局のところそれはまあ使い方次第なのかなって個人的にはそう思いますね。まあそれ言ったら、ツイッターとかそういう、なんだろう、タイムライン上に表示される短い文章のツイート、じゃなくてそういう SNS に関しても、使い方次第ではいろんな人との交流が生まれたりとか、あとはメッセージを通じていろいろ情報交換したりとか、まあそういうメリットももちろんあると思います。ただ、現在の SNS、特にさっき言った X については、まあひどいですね。本当に見るに耐えない投稿がずらーっとこうびっしりと表示されてて、
で、それが無限のように続いてしまうわけだから、そういったタイムラインを眺め続けている時間がもったいないなっていうふうに個人的にはね、そう思ったんですよ。で、しかも、日頃から見続けないと困るかって言われたら全然そんなことはないですし、別に見なかったら見なかったで、別に知る必要もなく、それがないと困るかって言われたら、全くそんなことはないですね。で、結果的には、余計なことに気を取られなくて済む。もしくは、そういうのと、あとは、自分自身の今考えてることや、なんだか頭の中のその片隅にそういった情報だったり、何か SNS の他に何かノイズがこびりついてるような、そういう感覚がね、綺麗さっぱりとなくなった。で、それと同時に考える幅が広がる、その余白が生まれたことによって、気持ちにゆとりが出るようになってきたんですよ。そこが、個人的にはメリットの一つかなって、なんとなくそんな風に思います。今こうして話してる内容もこれ全部アドリブですし、今頭の中で思いついたことをそのまんま言ってるだけですので、それなりにちょっと、これについては少しまとまりのない部分はそれはあるのかもしれないけれど、でもそれこそ自分自身が本音で話したいことを優先しているわけで、ありのままのリアリティであったり、人間の持つ不完全さと雑味というか、その時その瞬間の本音で話したいことを包み隠さず、ありのまま声に出して表現してみる、それを言ってみるっていうような、そういうプロセスを続けていくことによって、それが思考の整理にもつながるんですよ。そういう思考の整理につながることもあれば、話し終えた後のどこか、その時その瞬間の心のモヤモヤがスーッと落ち着くことにもつながったりするんで、いずれにせよずっとこうやって体育座りで塞ぎ込んでいたり、ずっと黙り込んでいたら、それこそ負の感情がどんどん積もってくるというか、募り続けるような形になって、で、それがエスカレートして次第に他者に対する、他者に対する何らかの負の感情というものがどんどん積み上がってきては、それが妬みとか憎しみとか、そういう本来持つ必要のない感情まで芽生えてしまう。それが非常に危険なんじゃないかなって、個人的にはそう思うんですよ。それをなくすために、さっきも言ったように余計な情報を初めから取り除く。できる限り見ないようにする。で、見なかったところの別に困らない。となれば別に、初めからこの見る必要のない SNS の情報だったり、不愉快でかつ信用に値しないプラットフォームからは距離を置くこと。そういった取り組みを行うことによって自分自身の幸福度であったり、または自分のこれから先の人生について見直すきっかけにつながるのではないかというふうに僕はそう考えています。というわけで、今回も同じように自分自身が本音で話したいことをありのまま話し続けたわけなんですけれども、いかがだったでしょうか。なんだか自分の本来の性格、本来の人間性とは異なる全く違うキャラを演じるとか、作り笑いをするとか、そういうものに対して嫌気がさしたんですよね。初期の頃は、なるべく丁寧に話そうとか、もっと明るく振る舞うようにしなきゃとか、いろいろそういう風に考えてた時期もあったんですけれど、もうそれも、とっくの前にやめました。もっと自分自身が、本心から話したいことだったり、今の心境や自分自身の日頃の生活、その近況について、ありのまま感じたことをひたすら話し続ける。こういった習慣を交えることによって、これから先の自分の人生において何らかの変化を促す些細なきっかけにつながるのではないかなっていうふうに僕はそう思います。っていう感じですね。ちょっと駆け足気味で話してみたわけなんですが、いつも僕の動画を見てくださっている視聴者の皆さん、誠にありがとうございます。というわけで、そろそろ時間ですので、今回の動画はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見ていただきありがとうございます。今後ともよろしくお願いします。それでは次回お会いしましょう。さよなら。